で、リリー、あなたの奏でる旋律にヨハネはいつも惑わされてしまうの。今日はリコの誕生日なの。私のピアノとは違うリコの旋律、とても好きだわ。優しさだけではなくて強さがしっかりあるリコ、誕生日おめでとうございます。今日はリコの誕生日、あなたのピアノが奏でる音とても好きよ。リコちゃんのお誕生日だよ。これからもアクアの素敵な曲をたくさん聴かせてほしいな。今日はリコちゃんのお誕生日。優しいピアノの音がリコちゃんらしくて好きだな。桜の花びらが舞うように優しい光を届けてくれるリコちゃん、お誕生日おめでとう。リコ、お誕生日おめでとう。今度、ニコにピアノを聴かせてほしいな。リコはしっかり者だけど、時々すごくおっちょこちょになるから面白い。じゃなくて、かわいいわ。
クアのためにいつも作曲に励んでくださるリコさん、あなたはアクアの柱ですわ。リコちゃんには曲作りでいつも助けてもらってるよ。リコちゃん、誕生日おめでとう。内浦にだいぶ馴染んでくれたみたいで私も嬉しいよ。今日のためにハッピーバースデーの曲ピアノで練習してきたんだ。聞いてね、リコちゃん。おめでとう。リコちゃんはいつも優しくて都会っぽい匂いがして憧れちゃうずら。おめでとう。リコちゃんをイメージした巾着を作ってみました。受け取ってください。この優しい笑顔を見ると何時も笑顔になっちゃうわ。リコさん、お誕生日おめでとうございます。また素敵なピアノを聴かせてくださいね。リコちゃんおめでとう。リコちゃんのピアノあんまりにも心地よくて秒で寝られちゃうよ。
リコちゃん、おめでとう。あなたの弾くピアノ、みんなの言う通りすごく素敵。先輩、おめでとうございます。リリーってあだ名、なんかすっごくキラキラしてて素敵です。カスミンもそういうの欲しいな。誕生日おめでとう。私もあんまり人の前に出ていくことが得意じゃないから親近感が湧いちゃうな。お誕生日おめでとうございます。犬が苦手だったのを克服したって聞きました。ぜひうちの子も撫でてあげてください。リコがピアノ弾いてアイさんが激しく踊るっていうのどう？リコさん、おめでとうございます。いつもは前に出るような性格じゃないと聞きましたが、ステージの上ではいつも眩しく見えます。おめでとうございます。引っ込み思案仲間。ハッピーバースデー、リコ。サンドイッチが好きなんだよね。ってことはホットドッグも好きだよね。スタジアムに食べに行こう。私の？なんか気を使わせちゃってごめんね。でもありがとう。マキちゃんの弾くピアノをずっと聴いていたいな。って私も弾かなくちゃダメだよね。